次はもう定番のやつ。何？バチバチハマるやつ。ローアウト地。ローアウトで。ローボール。ローボール。ローボール顔顔しゃくり。これだから今日のチームはハマると思うよな。まあ一回。いや二班目ちょっと難しいけど。二班目は難しいんでどうしようか。二班目はちょっと考えるわ。一班目は絶対ハマるわ。オッケー。行きましょう。行きましょう。はい。今だから何回か教えたけど、その教えたやつが良かった人はそのままやった方がいい。例えばボール入れていい感じだった子はボール入れたままいいした方がいいと思うんで、それをじゃあ程度としてやってください。で10球で、ちょっとお父さんとに今回はやってもらうので、子供らは普通に打ってくれたらいいか。ボール挟みたい人は挟んでもいいし、挟むのがちょっと嫌やっていう人は普通に打ってくれたらいい。よし、じゃあ、はい、行きましょう。体の動きだけみたいなので、めっちゃ広い、まあ、打てるぐらいの山なりよりかはちょっとシュッと入った方が打ちやすい、はいはいはい、こういうやつよりかはこれぐらい了解、はい、お願いします。ありがとうナイス。どう？よかったな。今トス真ん中やったか。ちょっまあ、うん、低めで低め来た時にあの言ってたこう行く感じがなってたかな前に。まあ信じたら人もおると思うんだけど。低めほっとめました。お父さん。どうやった？打てた？打ちました。低め打てた。じゃあもさらにね打てるように、教えていきます。まあ打ててない子もパッと見たらおったから。で今のトスしてもらったやつが一回交代して。で一回俺が低めの打ち方お手本見せるんで、それを見て学んでください。はい。一回じゃあみんな打ってた時の悪い形いきます。こういう感じ。体がこう突っ込む感じで打ってたかな。低め来たとてこう顔を離す後ろに。みんな顔が突っ込むからバットが出づらい。顔を離したらバットは走るから、低めの時こそから顔を離す。あ、これです。やっぴー。低めこそ顔突っ込んだ場面。顔を離して打つ。じゃあこう顔とバットの距離が出るからヘッドが走る。だから一番バッティングが良かったメガネ君が悪かったよ、さっき低めやったけど突っ込んだから。はい、いけますか。じゃあもっとバッティング良くなる。それで行きましょう。ナイス。ナイスバッティング。難しかった。苦戦してた結構。なあ。うん。バット
出し方やな。出し方。普通の低めは普通に打てるけど、うん、こっからの技術使いにはできるんだけどは。これは押せるの難しい。それ顔振ってるだけだ。あ、そうそう、今の感じ。おお。そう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 、今の今の今の。じゃあ、激ムズ出しますか。何、ま、新しいの？うん、まあ、ちょっとさっきのコーラーがその低めの時にちょっと気になったことがあるんで、あ、それをちょっと教えてから、ちょっと激ムズやります。激ムズ、うん、はい、よろしくお願いします。はい、今日のコーラーとできると思う。できると思う。うん、さっきその低め顔を上げるやつで良かった人誰だったっけ？良くなったね。路線やどうなった？じゃあ、あかんかった子用に、あかんかった子は、一回じゃあ挟んでもらって、低め打ってもらって。たぶん、さっきの時に、すごいこう、足が嫌やったから、挟んで低め打ったら、たぶんヘッド変えると思うから、一回それで、やってください。で、それで、良くなれば、次の、新しいことを教えます。はい。じゃあ、お願いします。お願いします。あ、いい感じ。いいよ。挟んでなくて、さっきは低めやってもらったけど、なんであかんかっていうのは分からんくても、挟んだらどうなったんやったら、挟んだやり方をすればいい。考えたら分からんくなるから、で挟んで低めやったらいいなって。それがだんだんね、後に繋がっていくるんで、それでやっていってください。はい、じゃあ次がちょっと難しいんだけど、挑戦しますか？はい、行きます。じゃあ、真後ろからボール投げてもらうんで、それを打ちます。やったやった。じゃあ一回、じゃあやってみる？結構むずいな。結構むずいな。いきなりレベル上げます。いけると思うんです。ボール見とけば普通に打てるから。難しい。楽しみやな。まあ、一回やってみたいじゃん。